私の名前は夏美。高級料亭の女将をしている。高級料亭だけにお客様は政界の方や芸能関係の方、大手企業の方が大半を占めている。だが、どう見ても当料亭には似つかわしくないお客様が来た。これは何かあるかもしれないと思っていたのだが。食った。。爪楊枝を加えながらぞろぞろと個室から出てきた。すかさずお支払いをお願いしたのだが、お客様、お支払いをお願いします。支払いだと？こんな料理で金払えってのかよ。だよな。俺たちが満足できるような料理が出てこなかったんだけど、おばさん。そうはおっしゃられましても、ご飲食されていらっしゃいますので、お支払いはしていただきませんと困ります。こっちは困っても、俺らは困らねえよ。なあ。そうだよな。これで払えとか、ふざけてるだろ。あれこれとご飲食されていらっしゃいますし、お酒も召し上がっていらっしゃいますので。なあ、おばさん。俺たちを見て、わかんねえのか？何がでしょうか？めんどくせえババアだな。俺たちにそんなもん請求していいと思ってるのかよ。はい、ご飲食されたのですから、払っていただくのは当然かと。何が当然だよ。食べて飲んだりしたのですから、そこは払っていただかないと、締めて158万円になります。そんなもん言われてもな、払う気なんてねえし。ということは、最初から支払うつもりはなかったと。そういうことでしょうか？そういうことでしょうか。だってよ、俺たちが誰だかわかんねえのかよ。もちろんお客様だと認識しておりますが。へへへへ。わからせてやんねえとダメなのかよ。俺らはヤクザなんだよ。はあ、ヤクザ様ということで、領収書にお名前を記載すればよろしいでしょうか？ふざけてんじゃねえよ。あばさん、ヤクザってのは名前じゃなくてさ、そういう職業っての。俺たちを怒らせたら怖いってことだよ。ああ、ご職業ということですか？ですが、ご職業がヤクザ様ということであっても、お支払いは別ですから。あかんねえババアだな。俺らはヤクザ。伊藤組のヤクザなんだよ。その俺らに、そんなクソみてえな請求していいと思ってんのかよ。はあ、伊藤様ですね。では、領収書にそのようにお名前をお書きいたしましょう。ふざけてんのかよ。いえ、大真面目ですが、とにかくお支払いをお願いします。てめえよ。伊藤組のヤクザ相手に随分じゃねえか？これ以上ごちゃごちゃ言ってると怒っちゃうよ。いくらオーバーハンでも、ただじゃおかねえからさ。はい、ご飲食された分は、ただではないので、お支払いをお願いします。頭大丈夫かよ、このオーバーハン。頭はしっかりしております。伊藤組だと言われても、ご飲食された分はお支払いいただかないと困るので、1万や2万ではございませんから。払わなくていいって言ってんだよ。ヤクザなんだから、そんなものは払う必要ないんだよ。ヤクザだから払わないというのは道理が通りませんが。ヤクザを敵に回していいと思ってんのかよ。まったく、怖いもの知らずのオーバーハンだぜ。その言葉は、そのままお返しいたします。食べに来て、お金を払わずにお帰りいただくわけには参りませんから。偉そうなババアだ。飲み食いしたすべてを無料にしろってことがわからねえのか？俺たちはヤクザだぞ。怖いだろう。さあだよ。ヤクザなんだから、ただだよ、ただ。それがあんたのためになるし、この店のためにもなるんだからさ。たかが、158万じゃねえか。そうはいきません。これ以上、しのごが言ったら大変なことになるぞ。この店を壊すくらい、朝飯前なんだよな。
もしかして、それって脅してます？もしかしなくても、脅してんだよ。それが分かったら、そこをどけ。ヤクザの言うことを聞かないと、痛い目を見るんだからな。どんな痛い目か知りませんが、別に怖くもなんともないですよ。なんだこのババア。まったく、怖いもの知らずだな。怖いもの知らずはお客様の方かと。なわけねえだろう。この店を二度と営業できないようにぶっ壊されたくなかったら、黙ってそこをどけ。壊されるのは困りますね。店が成り立たなくなると、従業員も路頭に迷うことになりますから。だろ？だったら、その請求書はしまっておきなよ。悪いことは言わねえからさ。店を壊されるのは困りますが、支払ってもらわないのも困ります。なんだよ、このババア。本当に頭がおかしいのか？ヤクザ相手に何強情張ってんだよ。しまいには怒っちゃうよ。おとなしくしてるうちに、どいた方がいいってさ。さすがに、おばはんをボコりたくはないって。そうそう、骨の一本じゃ済まねえからよ。なあ、怖えだろ。ヤクザを敵に回すなんてこと考えねえ方がいいんだよ。俺たちは優しいヤクザだから、この程度で済んでっけどよ。ほんとなら、とっくにこんな店、潰してんぞ。そうですか。しかしですね、ヤクザに恐れをなしていたら、店なんてやってられないんですよ。まだわかんねえのかよ。その時、大きな音がした。視線を音の方に向けてみると、ヤクザの一人が椅子を蹴倒していたのだ。ほーら、我慢できなくなってきた奴がいるぜ。他のお客様のご迷惑ですから、そのような乱暴はおやめください。何を平然としてるんだ、このババア。涼しい顔をしていられるのも今のうちだろう。大声で高笑いを繰り返す自称ヤクザたち。この騒ぎに従業員が集まってきている。いい加減収拾をつけなければならない。そう思った私は、誰も思わなかった言葉を口にした。これ以上騒ぎを大きくして、困るのはそっちの方ですよ。何が困るんだよ。ヤクザに逆らって困るのはそっちの方だろうが。それとも警察でも呼ぼうってのか？そんなことしたら、後で泣きを見ることになるぞ。そうかい？同業者だからね。え？同業者に暴れられても怖くはねえよな。そう言って腕を組み、自称ヤクザを睨んだ。そう、実は私もヤクザだ。もちろん、店の従業員はそんなことは知らない。見た目はごく一般人だし、普通に女将だと思う。第一、私がヤクザだと知ったら、従業員はどう思うだろう。怖くて店を辞める人が続出するはずだ。だから、決して明かしてはいけない極秘事項だったのだが、さすがにこうなると、そんなことは言ってはいられないというものだ。なんだよ、この貫禄は。バカ。こんなのははったりだよ。料亭の女将がヤクザなわけねえだろ。まあ、誰でもそう思うだろう。そうか。脅かしやがって。さあね、本当に脅しなのかね。ヤクザだって言えば、俺たちが怖がると思ってるんだろ。そうはいかねえよ。女がヤクザなんて聞いたことがねえんだよ。どうせ、俺らに対抗しようってんだろ。バカな女だ。そういう割に、ビビってるのはどうしてだろうね。本当にヤクザなら、私がヤクザでもビビることはねえだろう。ビビってなんかねえよ。お前がヤクザだってんなら、どこの組のもんだか答えてみろよ。どうせ、俺たちを脅すために言ってんだろうが、組の名前も知らねえんだろう。清流組。清流組？どうして料亭の女将が、清流組の名前を知ってんだよ。きっと多分、どこかで聞きかじっただけだろ。清流組の名前を出せば、俺たちがビビると思ってるだけだよ。
そうだよな。清流組がなんだってんだよ。料亭のお上が清流組なわけねえだろ。どうせなら、もっとマシな嘘はつきやがる。世の中には信じられないようなことがあるもんだよ。清流組がどうしてこんな料亭なんてやってんだよ。そうだ。清流組と言ったら、伊藤組よりも大きな組織だぞ。それがどうしてこんな料亭なんてやってんだよ。しかも、高級料亭だぞ。わかってるね。ヤクザがこんな表家業をするはずがねえだろ。それは勝手な思い込み。裏家業と表家業。どっちをやってもそれはしのぎ。清流組がこんな組長だなんて聞いたことはないぞ。誰が組長だと言った？清流組だと言っただけで、組長だとは言っていないだろう。綾とちりも、甚だしいな。だったら、証拠を見せてみろ。そっちが先に、伊藤組という証拠を見せてみろ。見せられるもんならな。証拠？ヤクザの証拠ってなんだよ。知らねえよ。身分証明書だってヤクザなんて書いてねえだろう。何が証拠になるんだよ。お前らバカか？証拠なんかなくても、俺たちは伊藤組の組長から杯をもらったんだ。おお、杯をね。だったら、伊藤組の組長を呼んでみろ。それができたら信じてやるよ。そんなことをしたら、こんな店はすぐに潰されるぞ。そうだぞ。組長が来たら、こんなちんけな店は潰されるんだからな。それでもいいってのかよ。潰されるかどうか、楽しみじゃないか。さあ、呼べよ。なんだよ、このおばはん。遠慮がちだね。じゃあ、私が呼んでやるよ。私はそう言うと、本当に伊藤組組長に電話をかけた。私が組長と話していると、自称ヤクザたちはビビりまくりだ。なんで電話できんだよ。この女、何者なんだよ。いや、待て。冷静になるよ。こんなことできるはずねえだろ。これはきっとかけてるふりしてるだけで、全く違うところの誰かと話してるだけだ。そうか。そうだよな。ところが、組長はすぐに来るそうだよ。ちゃんと払うなら、穏便に済ませてやる。払うなら今のうちだ。払わないならどうなるかわかってるよな。どうせ、全く関係ないところにかけたんだろう。俺たちがビビると思ってんだろうが、そうはいかねえんだよ。そんなもの、払うかよ。そうだ。そんなもん、払ってたまるかよ。そうかい？おや。伊藤の組長が到着したようだね。振り向くと、開いたドアから3人の男が入ってきた。1人は貫禄のある男性で、どう見ても組長だ。あとの2人は、組長のボディーガード兼幹部。嘘だろ。本当に、伊藤組の組長じゃねえか。マジかよ。いや、たまたまってこともある。たまたま飯を食いに来ただけってこともな。そうだな。きっとそうだ。たまたまならいいけどな。清流の姉さん、お久しぶりです。どうかしましたか？わざわざ来てくれてすまないね。こいつらが食べるだけ食べてお金を払わないって言うんでね。しかも聞けば、伊藤組の組員だって言うじゃないか。こいつはどういうことなんだろうね。うちの組員？ああ、組長と杯を交わしているそうだよ。こんな奴らは知らねえな。おい、お前ら、こいつらを知ってるか？組長がそう言うと、そばにいた幹部2人は首をひねり知らないという。おかしいですね。うちの組のもんなら、俺が知らないはずはねえ。それは、どうして伊藤組の組長を呼べるんだ？この方は、清流組組長の奥様だ。清流組じゃなくても、この方を知らねえ奴はいねえよ。そんな。さては、てめえら、もぐりだな。そんな人が
どうして高級旅亭の女将なんです？この方は、清流組組長のお嬢さんなんだよ。私は高校生の頃から料亭でバイトしてたのさ。本来ヤクザ家業とは縁を切り料亭を経営したいと思っていただけだけどね。組長が許さなくてさ。でも、清流組の幹部と結婚すれば料亭をやってもいいってことになってね。それで幹部と結婚したんだよ。結婚した相手は現在の清流組組長になって、私は晴れて高級料亭の経営者ってわけだ。おかげで女将にはなれたが、私が清流組組長の妻だと分かったら、まずいことがいろいろあるじゃないか。だから表沙汰にはしてないのさ。とは言っても、お前らのような半端者が来た日にゃ、清流組の名前も力になるね。そんな、知らねえよ、そんなこと。で、どうやってけじめをつけてくれるんだろうね。伊藤組の名を語ってのことだ。その上、清流組に迷惑もかけてる。それなりのけじめはつけさせましょう。どうですか、姉さん。実は、俺たちは別にヤクザってわけじゃないんですよ。だから、許してもらうことはできないでしょうか。本当に、ちょっとしたいたずらなんです。本気でヤクザを語ろうなんて思ってなかったんですよ。ヤクザを語ろうとは思ってなかった？その割には、しっかりと伊藤組の名を出してたじゃないか。それは、出来心ってやつでして。金は払いますから。そうだ。金は払います。158万、キャッシュで払えるのか？食い逃げするつもりだったようだが。食い逃げななんて、とんでもねえ。全額すぐにってわけにはいきませんが、少しずつ返済しますんで。みんなで頑張れば、すぐに返せますから。まさか、高級料亭とヤクザが絡んでるなんて思わなかったんですよ。お願いします。ちょっとしたいたずら心だったんです。ヤクザが絡んでなかったら、金を払わないつもりだったんだろ？そんなのが通ると思ってるのか？いえ、後から払おうかと。ふざけた野郎だな。俺は、こいつにそそのかされただけなんです。他の連中もそうです。ただで高級料理が食えると言うからついてきただけで、金を払えと言われたら、一緒に凄んでヤクザだって言えばそれでいいからって言われたんです。だから悪いのはこいつだけなんです。なんだよ。お前だってそれはいいって乗ったじゃないか。仲間を売るか。なんて野郎だ。そんなことがまかり通ると思ってんのかよ。しかも仲間を売るなんざ許せねえ奴らだ。お願いします。おかみさん。どうか許してください。何でもしますから、助けてください。伊藤組に連れて行かれたら、俺たち生きて帰れない。助けてください。150万で死にたくないですよ。助けてくださいよ、姉さん。何でもすると言われてもね。料金はしっかり払ってもらうとしても、伊藤組の名を語った件については、私は関知していないんだよ。そんな。これで連れて行かれたら、俺たち殺される。きっと海に沈められちまう。そんなのは嫌だ。お前ら、映画の見過ぎなんじゃないのか？沈めてほしいなら、沈めてやるけどよ。嫌だ。海に沈められても、俺は泳げないんだ。そういう問題じゃないだろう。どうか、助けてください。お願いします。助けてください。おい、連れてけ。やだ。助けてくれ。散々助けてくれと泣き叫んでいた自称ヤクザたちだが、結局、伊藤組の組事務所に連れて行かれた。その後、自称ヤクザたちは伊藤組の名を語ったということで、虫の息になるまで痛めつけられたそうだ。しかも、飲食代はしっかりと払わされたのだが、残念なことに、本人たちにその金はなく、奴らの親兄弟にまで話が及んだそうだ。親兄弟は金で済むならと、震える手で金を出したが、
二度と顔を見せるなと感動されたものがほとんどだったという。しかもそれを知った恋人は見事に離れていき、就労先に至ってはヤクザが絡んでいるならと解雇する会社が続出したそうだ。さて、自称ヤクザたちの騒動はこれで落ち着いたのだが、問題はその先だ。何せ、私が清流組の組長の妻だと知れ渡ってしまったのだから、きっと従業員たちは怖がり、辞めていくことだろう。そうなったら、店は立ち行かなくなる。困った。どうしたものかと考えていた時だった。おかみさんは本当にヤクザの奥さんなんですか？しかも、清流組って。黙ってて悪かったわね。それに驚かしちゃって。まあ、びっくりはしました。それは本当に驚きました。そうよね。それで退職届でも持ってきたのかしら。みんな揃ってきたけど、まさかいっぺんに辞めるとか？ああ、辞めないでなんて言えた立場じゃないし、止めたりはしないけど、本心は止めたいわよね。あなたたちみたいな優秀な人がごっそり辞めちゃったら店は潰れちゃうから。でも、おかみさん、早とちりしてますよ。早とちり？ええ、私たちは辞めたりしません。みんなで来たのはみんなが同じ気持ちだからです。だから辞めるって言いに来たんじゃないの？ヤクザの妻に一人で辞めますなんて言いづらいからってことでしょ？ヤクザの妻でも、それが清流組組長の妻でも関係ないですよ。だって今までおかみさんを怖いと思ったことはないですし、今回みんなで来たのはおかみさんがかっこよかったって言いたくて、それで来たんです。嘘。めっちゃかっこよかったです。あんなに堂々としてるおかみさんで。最初はどうなるかとハラハラしましたけど、すごい堂々としてて。じゃあ、辞めたりしないってこと？もちろんです。こんなに素敵なおかみさんなんだもの。辞めたらもったいない。これからもよろしくお願いします。これは、夢じゃないですよ。こうして私を怖がる人もなく、従業員は誰一人として退職することはなかった。あの件のおかげで、より従業員たちが団結してくれたようにすら思える。ヤクザの妻という肩書きが重く、辛い日もあったけど、今はそんなのは取るに足らないことなのだと、従業員たちに感謝する毎日を送っている。素晴らしい従業員に感謝したいくらいだ。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。